drowning in the same place. You and I, we're not so different. Hold up, worlds start colliding. New feels, we're just free riding. So much, just time to let it in. Take me or leave me. この時がいつまでも続くと信じ止めた時計の針、幻の夢に溺れ傷ついた心の痛みを分からずに気づけばただ一人で自分で作り上げた壁に埋もれ未来の道失い津軽過去の想いに溺れた道しるべ過ぎ去った過去の日々戻らないあなたの歌声止まった時は静かに動き出し離れてゆく夢見た世界の壁に大切なものを見失ったあなたの声に背を向け走り始めた暗闇への分かれ道気づけばただ一人きり幻想に追われ続け何も見えずいつか違った言葉も色のない世界へと儚く流れゆくもう一度結ばれた永遠の夢見失い離れゆくあなたの影別れ道たたずむ
なたと共に歩いた届かないあの想い